死海。この世界のことをわしのじいさんはそう呼んでた。本当に止まってる。玉ワニと融合することで私たちは視界に入って自由に動くことができる。さっきのあのでっかい化け物だから管理人だ。この視界のルールを破ろうとした時現れると、オタくんとこの誠くんと翼おじさんを金目的で誘拐したんで。なんだてめえら。玉割りと融合し視界に入るということは、異空間での活動が可能な別の生物になっているようなもの。となると奴らの本当の狙いは術そのものとこの石。この世界に浸りきった人間は最後この世界に飲み込まれる。